これってパスって絶対つけとかなあかんのかな。パスパスは今日はでも持ってきてません、ダメでした。いやー、アホやな。持ってきてません。え、こんなにもこっちは。え、黒い色の方がいいな。雑な。目立つわ、やっぱり。これだけマンダラ入れて、はい、ちょっとそれ作ってみようかな。大丈夫ってことで忘れてる。あ、今使ってない。なんかめっちゃ売れてるみたいですね。やっぱ売れてるんや。マグマも欲しいしな。マグマエロいっすね。ねマグマはあのインスタでよく見やるけどさ作るもん作るもん毎回やばいどんどんクオリティ上がるやろ。マンダラのおお、マンダラ子や、やばいね。僕のそのマンダラの、うん、かっこいいな。パワーだな。まあ班長には負けるけどあれやりすぎや。まだクラッシュもまだ車に2個つちょっとサッカー寄り道したから遅くなってる。あ、そうそう、ゆうかさん、こうしてるね。全部食べたのか。すごいな。あ、お湯沸かそうか。うん、シシャモうま。あ、いける。まあ、それが何年酒に合う。すげー。よし、3分測って。明日っすよ、ほんま。緊張すんな。バースズのシェラカップ見た。え、あんのびっくりした。ありがとうございます。マジで、まだ世界に2個しかない。えぇー、もう1個もう1個もう1個。おー、すんません、ありがとうございます。え、はい、ありがとうございます。バースシェラカップは鴨肉もらいました。鴨ネギ、鴨ネギ、鴨ネギ。明日バンバン売らなあかんな。トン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 。鴨ネギって何の？鴨ネギって誰？うまっ。明日午前の部で勝負つけて中にこぼるかもしれん。こんなやつ。かっこいい。めっちゃかっこいい。うわ、バースズすごっ。ねえやん、ねえやん、見られてんで。かっこいい、すごい。みんなすごいな、やっぱり。食べてみ、おいしい、おいしいで。ハムみたい。どうですか、初めての出店側。なんか出店してる、いつも出店してるから、ああいうイベントとかで出店してるからこんな感じなの、ね。うん、前日にオンして。アウトドアパークとかもさ、多分あそこで寝てるやん、寝泊まりしてるやん。うん、聞いたな。うん、こんな感じなんやろな。うん、すごいな。開けていい、貴重な体験ですね。うん、めっちゃ寒い。早く火をつけ、今日のメインイベント始まりますよ。キャンプファイヤー。キャンプファイヤー楽しみやな。あったもの、あったもの、本物の火でな。いい感じになりました。お集まりいただきまして、無事明日、キャンプ行きを開くことができるということで、本当に皆様ありがとうございます。ありがとうございます。360度、ありがとうございます。ありがとうございます。はい、チケット、なんと本日1日目も2日目も完売いたしました。イエーイ。ありがとうございます。延べ参加予定人数は
3500から4000人ほどです。すごい。で、まあ、ちょっとイベントの会場の規模もそこまで大きくないので、結構人がうじゃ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 となる予定をしておりますので、皆さん売り込みまくってください。ぜひよろしくお願いします。あとすみません、一つお詫びです。ここがね、市の管轄の場所になってますので、ちょっと焚き火をするっていうことが今回は皆さんできなくなってしまっています。その代わりに今日は今からこのキャンプファイヤーで楽しんでいただければと思っておりますので、よろしくお願いいたします。いいなぁ。それでは、皆さんでせっかくなのでカウントダウンをしてキャンプファイヤーを点火したい、キャンプファイヤーを点火したいと思います。5、4、3、2、キャンプ1で行きましょうか。これだけで本当に寂しいんで、よろしくお願いします。行きましょう、せーの、5、4、3、2、キャンプ1。どうですか？いや、楽しかったっすね、前夜祭。楽しかったやろ。うん、ギリメンさんと喋れたで。そう、ギリメンさんがめっちゃいい人で、うん、ギリメンさんアドバイスいろいろくれました。ギリメンさん、ありがとうございます。イベントなんで、今回は車中泊ということで、はい、パパディアは後ろのめちゃくちゃ狭いところで寝ます。コットで寝るつもりやったのにな。寝るつもりやったのにな。夜露がもうびちゃびちゃすぎて多分やばいんすよ。こんな感じです。どう、子供たち楽しそうな。行けるもんやな、セレナ4人車中泊。いや、4人目ちょっと見て。4人目見ます。これとす、ほら、ここハルタ一人で寝た。ここ、フーちゃんここいいんちゃう、身長的に。無理や。いや、フーちゃんはでかいで。え、でもハルタでも人はもう変われへんもん。寝そべってみて。おー、いいやん。ちょっとすごい。そこにしたらめっちゃいいやん。私、パパと寝るし。これいいな、ハル。お前そこに寝ろ。よかったやん、ハル。なんでハルタがここで寝るみたいなの。明日もね、うん、イベント頑張りましょうよ。はい、ちょっとオープン早いから早めに寝も、寝よ。早めに寝も、早めに寝も、寝も、寝ましょう。早めに寝ましょう。はい、じゃあまた明日です。カモンやめたい、はい、おやすみなさい。ふーちゃんが入ってきてる。おはようございます。もうあと10分ね。会場です。すごい人並んでたね。やばい、もう緊張するわ。まあ、キーギャさんに任せて。おはようございます。頑張って売ってきます。ありがとうございます。どうですか？いや、緊張しますね、これから。マイティアさん、シールをここに貼らさせていただきました。お、マジっすか。にありがとうございます。一番嬉しいです。あ、後で自分なのもお渡しさせていただくんで。ありがとうございます。じゃあ、本日も一日よろしくお願いします。ありがとうございます。
でも、キーになってたんだよね。めっちゃ腹痛いですね。めっちゃ気になった。じゃあ、あの石川と大分ね。そうなんですよ。大阪ではないですね。大阪じゃないんですよ。石川と。いやそれはね、結構遠いですけど、まあまあまあ、ありがとうございます。ありがとうございます。嬉しいです。大丈夫やな。これだけでいい。本当。やった。初めて見てます言われた、びっくりしたって、出店してるんやって言われた。嬉しい、めっちゃ嬉しい。えっと思って、誰やったっけ誰やったっけと思ったらYouTube 見てくれてる方でした。私は誰にも言われたことありません。まあ裏方さん、主に裏方さん、裏方の、撮影班ですね。2人で1つや。俺たちは誰で1つ。ファイティアオチャンネルのももです。やっぱり雨になったら、お客さんも減りがちですね。うん、雨は良くない、うん、ここまで持ってくるんで、ここを上げてもらう。もう終わりやん。この中なんかちょっとめっちゃ雨が緩むから。はい、トマさん。はい。1日目無事終了ということで。はい、1日目無事終了です。はい、乾杯。お疲れ様です。いやー美味しい。すごいね。今日は味噌うどんです。僕は。あー、なんかありましたよね。あの肉美味しそうやなと思って今おいしい。うまそうな。ブリの柵あってったらブリしゃぶしようかなって考えたんだけど、あ、売ってなかった。ママさんは焼き鳥？焼き鳥やってます。焼き鳥屋よしこやん。思い出すわ、あの頃。あ、焼き鳥焼いとったな。バイトしてたあの頃、思い出すわ。それはリアルの話ね。焼き鳥娘ですよ、焼き鳥娘。どうですか。今なんかそういうネタなんかなと思って。こっちはあれ設定が。すいません、あの皆さんお箸は一緒です。あの、はい、そんな取りようとかないです。あれで頭の。足りてます。全然あと1パック。あのリベンジするやつ、リベンジ後で食うんやったんかな。美味しい。めっちゃ美味しい。危ない。美味しいね。先生、僕たち。私たちはキャンプマンシップに乗ったり、この後打ち上げで飲むビールを、それはもう美味しく飲むことを目標に。よくよく実に来る筋肉痛に押されず、選手代表、個人夫婦、個人今回のテーマはつながるなので、ぜひここでしっかりとつながりを持っていただければと思います。それぞれちょっと広がってもらって、円の形になって、いろんなつながりを深める濃い自己紹介をしてください。よろしくお願いします。どうぞ。
こちゃんの得意な砂引き用意されてる。よーし、あかん、木のこけてここ負傷してるから力入れへんから。これは足場を入れ替えて行います。では早速しっかり体を動かしていきます。皆さん移動の方もよろしくお願いいたします。頑張ろう。これは平均年齢の差ちゃいます
景品があるのは優勝チームのみとなっております。この漫画でしか見たことのないようなこのお肉を手に入れられるのは優勝チームの皆さんです。それでは、肉肉行きましょう。ではお願いします。キャンプ1夜イベント大人の夜の大運動会優勝チームは、おいきなり優勝白組、あなたたちは疲れた体に鞭を打ち、夜の冷たい気温にも雨にも負けず見事、競技を終え、そして素晴らしい団結力を見せてくれたことをここに称します。ごめんなさい、おめでとうございます。では白チームの皆様にはこのお肉と、スパイスセット、焼肉のタレ、を差し上げますので、みんなでねちょっと話し合いながらいい感じに取り合いをしてください。せっかく団結したのになんかすいません。はい、チームの皆さんもお立ちいただいて大丈夫かな。はい、では全員気をつけ、姿勢がいいな。これでキャンプ1夜イベント終わります。レン、ありがとうございます。潰してドリップバッグをセットして、コーヒー豆を入れて、コンロを入れて、もう一連の流れでもういいですか？やってもらって、はい、いいところ。あ、そうです。終わりました。
3分になりました。あれちょっと待って、なかったけど誰が今日、語ってくれてんのかなと思って。を取ります。あの看板も入って、あ、なるほど。ここはちょっと斜めでした。全然焼いてるつもりだけど、もうその限度を超えた。100回ずつ行ったら止まらなかった。はい、俺よじ巻き。あ、でもよ、じゃあ11日が風来なさってよほどねえだろ。はい。止められた。止められた。じゃあちょっと潜るみたいな。みんなじゃあこっちからこう取って飲む感じで。はい。なんかすげえ今ホッとしたのからかすげえ眠い。うまもう一回飲んでみます。はい。あ、緊張する。こんなあとサムネですね。あ、サムネ。コーヒーあのコップがビールやからサムネがいらんですけど。なるほど。どんなんがいいやろ。実際にコーヒーを飲んでるかコーヒー単体か。ああ、なるほど。そういうことですね。これ入れてもらって。あ、かも実際に叩いてるふりだけしてる。あ、そうしようかな。で顔は。がっつり出さず、なんか女性の人がやってるって感じで、うん、はい、なるほど。かつこのラベルもちゃんと見える。なら右手で叩いている、はい、そう一人焼けた。私の心をした。そう一人焼けたよ。あ、これもあるんだった。実際左手で袋をちょっと押さえてみてもらって。はい。まあ、ちゃん。お疲れ様です。あ、OK です。ありがとうございます。そうでしたか。緊張する。緊張するね。わあ、すごい。めっちゃいい感じやね。じゃあまた送ります。ありがとうございます。作って。いやー。すみません。チャオペでもあげても大丈夫ですか。あ、もちろんもちろん。使っていただいて。わ、嬉しい。ありがとうございます。2日3日で。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。お邪魔します。ありがとうございます。すみません。すごい、やばんない。あれがインスタグラマーの匠の技ですね。そう、嬉しいな。楽しみやね。片付けしようか。片付けましょう。